マリちゃんこれやってみようのコーナー始まるよ。レッツゴー、ウォー、イエー。今回の企画は何これ。46歳のお誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。というわけで今回の企画は三村さんが本当に喜ぶ誕生日プレゼントが大竹さんには分かるかなというクイズです。イエーイ。今日は後半戦、続いては水木お、はい、じゃあ私行きます、うん、誕生日おめでとうございます。ハッピーバースデー。ハッピーバースデー。嬉しいですね。なんでしょうね。なんだろうこの薄っぺたいのは。T シャツかな？サンダルかな？何かな？何かな？さあ、よ、何これ？何これ？お？余計エロくない？あれ？あれ？どうですか？こんなの作ってくれるの？これ。はい、オリジナルで作っていただけるところがあるんですけど。オーダーメイド。はい。いい。ナイス。あ、俺これリアルに履きたいやつ。うわー。イエー。なんで選んだかというと、あのこの番組で海外に行く予定じゃないですか、うん、なのでその時に履いてほしいんです。うわー、じゃあこの夏履き潰して黒くしちゃダメなのかここね。削れたりしてもダメですね、はい、一応取っとくやつね。じゃあ飾っとこうかな。これもなかなかいいの出ましたね。これうわー、これ悩むわー。二択だな。二択でしょうね。もうほんと結構いいの持ってきましたから。あゆみ、はい、じゃあお願いしますよ。本気だろ。いや、本気ですよ。頼むよ、本当に。お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。イエーイ。通常酒のような感じで入れ物。酒の四角い酒の形してますね。泡盛り的なね。まあ、酒じゃなん、なんですからね。まあ、消耗品ってことで言うと、うん、いいのかもしれないけども、うん、そうか。三村さんの顔写真ついた酒とかね、ね、そういうパターンありますからね。オープンザボックス。意外、びっくりしちゃった俺。ほら酒じゃない。何これ、いい。なんだこれは。はい、何だと思います。なんだろう、重いんだけどこれ。はい、これお酒なんですけど。あ、そうなの。はい、そうです。で、宮古島かけるくん、あ、かけるじゃないです。宮古島守るくんです。宮古島かけてる。その中にお酒が入っていて、琉球泡盛が入ってるんですね。はい、そうです。あの、きっと家に三村さん帰ったら、うん、ご家族寝ちゃってて寂しいだろうなって思うんですよ。ね、聞いてます？いや、デザインが俺気に入ってるんですよね、これね。これね、俺だから人形的なものが好きって言ってるったじゃん。いい、はい。だこういうのが部屋にポンって置いてあると、あ、どこの場所が似合うかなって、もう俺早速探してた。え、僕当てられないと思います、これも。あれ、難しい。意外と良かったもん。良かった、全部。うわー、全部ね、大体こういうのってそんな良くないじゃん。今回いいのよ。いい。わー、嬉しい。いいですね。まずは大竹さんが三村さんの一番嬉しかったプレゼントを予想。難しいですね。見えないようにしてください、はい、ちょっとね、はい、よかったら伏せてください。わかりました。お願いします。お願いします。それではお願いします。三村さん、誰からのプレゼントが嬉しかったか発表お願いします。三村さんが選ぶのは空気が和む2つのプレゼントでしっかり心を捉えた一個か、世界に一つしかないオリジナル島ぞうりをあげた水木か、はたまた三村さんが大好きな置物系をあげた自信満々の歩みか。本当にもう今10で言うと10、9、9みたいな感じで。おお、もう惜しいの。じゃあ負けても、ね、あんまり誰か悔しくない、はい、正直に言いますよ、今のテンション。やだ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 、はい、水木。あー、イエー。やったー。なるほど、余計エロくない。余計エロくない。こんなかけるの知らないし、うん、三村正和も好きですけど余計エロくない。これね、これ俺好きなのよ、この言葉。この言葉ね、好きですよね。で、履くとそれが分かんなくなる。はいはいはい。
でデザインとしてもいい、うんうん、色が良かったね。すごいすごい、うん、結果2位なんですけどこれがね。えうわやった順位ついちゃったのでこれが3位なんですけど結構いい感じ、ね、でも10、9、9ぐらいのぐらいだわじゃあいい勝負だったな、うんうん、そうかなるほどね。で大竹さんがこれを当てられたかって、はい、はい、大竹さんじゃあ答えの発表の方お願いします。お願いします。20年以上連れ添った相方三浦さんの一番嬉しかったプレゼント、大竹さんは分かったよね。はい、こちらでございます。これもね、いや最初これかなと思ってたんですけどね、サンダルかと思ったけど、サンダルかと思ったんですよ、うん、ただその酒もいいんじゃないかということでね。あ、でもってことは大竹さんは一番じゃもらって嬉しいのは私のやつですか、うん、違います。え、なんかショックなんですけど、はい、なんでよ。いや10対9対6よ。ちょっとえ、ロシアですか。びっくりしましたよということで三村さんを一番喜ばせたのは水木。三村さん、ハッピーバースデー、 Have a great 46th。